解禁。皇室継承が始まって今年で100年。福井県の漁港で揚がる誇り高きオスのズワイガニ。その名は越前ガニ。長く力強い足、引き締まった身、みずみずしい甘みと旨み、そして濃厚にして芳醇な至高のカニ味噌。日本の冬を彩る味覚の王様が。やってる？カニ。やってるよ。